今回は皆さんに悲しいお知らせがあります。ほとんどの人が気づいてないと思いますが、僕のホーム内のゲーセンの店員さんが2人辞めていました。本当ね、ほとんどの人が気づいてなかったと思うんですよ。これを知ったのがね、3日ぐらい前かな。ホーム内のね、店長さんに聞いたんですよ。最近見ないんですけど、どうしたんですかって言ったら、辞めちゃったよってね、言われました。だって年が76だっけな、76だもんみたいな、確かその辺だったと思います。まあ年齢的な意味で、まあ辞めてしまったということで、僕は最後に、お礼をね言いたかったですけどね、お礼とあと写真を撮りたかった。そのね、辞めた2人ともね、お二人方とも仲良かったんで、ちょっとね悲しくなりましたよね、やっぱり。でこの動画を見た方はね、どの店員さんだろうってなると思う方もいるので、今回はね動画付きで紹介していきたいなと思います。じゃあ、思い出のあるね、太鼓の達人の電源が切れたというね動画をまずね見ていただこうかなと思います。ではどうぞ。じゃあ閉店だから。いやー、ほんとね、この動画からねさらにこう仲良くなったと言っても過言ではないという動画なんですよね。そっから僕もなんか店員さんとこう喋って仲良くなってっていう感じなんですよ。でそこのホーム内の店長さんって結構昔ながらの人で、怖いとかね、僕の知り合いの後輩のどんだの子とかはね怖いとか言うんですけど、昔の人ってねみんなああいう感じなんで、そう、俺はね、なんだろう、逆にこうもう25年間も生きてるともうそういうの慣れてきて、実際に話してみるといい人なんだろうなと思って喋ってみたらね、いい人で、この間もねホーム内一品メンテ悪いんで、ちょっとね中、基板変えてもらえるようにね、交渉もねさせてもらったので、あそこさ人来ないのがいいんだけどさ、でも売り上げが悪すぎてさ閉店してないかさ本当心配なんだよね。ということで、ちょっと話がそれちゃいましたけど、今動画で紹介した店員さんが辞めてしまったということで、じゃ次の店員さんもね動画で紹介しようかなと思います。では次はね、僕が太鼓の達人でこう逆さこう向いてね変な体勢で太鼓やった時の店員さん、ではご覧ください。アンティーバックは逆だ。いやー、この店員さんもね、こう床こうモップかけて、モップかけて、俺がこう逆立ちじゃないな、こう逆さ向いてこうやってやってる中、僕のその間を掃除するというね、かなりすごい店員さんでした。この人もね、さっきの人もね、さっきの人がなんだろう、こう結構面白めな人で、で、この人が結構優しい、二人ともね、いい店員さんでした。まあこの動画をね、見ることはないと思いますが、本当に、感謝しております。本当に楽しかったです。でちょっと話戻るんですけど、そのホーム内のゲームセンター人来ないのがいいんですけど、閉店するんじゃないかなと、まあ、心配しているわけですが、本当にね閉店するんだよって店長さんとかに言われたら、あ、売り上げ悪いんですかってなって、まあ、皆さんをね多分僕はね動画で紹介することになるかなと、それで売り上げが上がってゲームセンターが維持できればと思うんでね、まあ、人来ないのがいいんですがね、閉店してしまうとやっぱ思い出がねなくなってしまうような気もするので、僕のね前のホーム内のねゲームセンター潰れてしまいましたが、潰れてなんかなんだろう、変なお店ができてましたけどね、やっぱ跡形もねなくなってしまうとね、あれこう見に行ってもね想像しかできないんで、実物がないんで、だったらね僕が少しでも紹介してゲーセンの売り上げ上げて、まあ、ゲーセンがなくならないようになればいいなと僕は今考えております。そしたらそこでオフ会やりますとかね、人も少ないんで多分できるとは思うんですよね。まあ閉店してくれないことをね祈っております、僕は。ということで僕から悲しいお知らせでした。最後までご視聴ありがとうございました。他にもね残ってる店員さんで仲いい人いるので、まあ、これからも仲良く、頑張っていこうかなと思います。これからも応援よろしくお願いします。